さて、八重の桜の舞台である明治時代、幕末の日本は黒船来航後鎖国も終わり、明治8年にはキリスト教禁止令も解除されるなど、近代国家を目指すべく技術や文化の面で開かれた国に向かって時代が流れていました。第2部おしまいにお送りします吹奏楽のための交響詩フルリオザは、それより200年ほど前、徳川幕府で始まった鎖国時代に西洋文化を受け入れた唯一の窓口である長崎が舞台です。その長崎でキリスト教が禁止された後も、人々は弾圧の苦しみの中、祈りの歌を日本風に変化させながら密かに歌い継いできました。タイトルのグルリオザとは、長崎県島原地方で歌われていたグレゴリオ聖歌の一つ、グロリオーザのこと。第一楽章祈りにはこのグロリオーザのメロディーが使われています。第二楽章歌では、隠れキリシタンの間に歌い継がれてきた三寿庵様の歌のメロディーが、日本古来の楽器龍笛によって奏でられます。本日はピッコロで演奏いたします。そして長崎くんちで有名な民謡、長崎ぶらぶら節のメロディーに基づく第三楽章祭りは、グレゴリオ聖歌の要素も加わり、西洋と日本の音楽が融合したような不思議な魅力を持っています。この曲は1990年に海上自衛隊佐世保音楽隊の移植により作曲され、同年初演されました。それではお聴きください。伊藤康秀作曲、吹奏楽のための交響詩フルリオザ。